対押しげみりゃガチってますね。決まりました。はい、両者ともに決まりました。じゃあ先方手挙げてください。もうなんかもうバカじゃねえあいつ知ってるよきたね、勝ち、さすがきたね。さあ行きましょう。ですね、なんか G チームかなりノリノリチームでこいつ何やってんのこいつ何やってんのなんでロボにしてんのG チームのキャラ構成が井上ソル、あ、井上選手ですね。井上選手、ロイソル、エルさんのジョニー、カキシのアバ、ハモさんのセイソル、オグマさんのジャムとオッツさんのアクセルですね。で、2P が先ほどと同じ、タックスレイヤー、イッシー、ジャム、ラーク、メイン、メイマス、ローブ、マンヨ、ビジー、マーキー、ビジー、AGF、アンジとなっております。なるほど。そうですね、G チームの方、セイソルが、セイソルとソルで3枚カード使うことになるんで、ちょっと使いどころが難しいですね。そうですね。あ、カキシカキシこれ死ぬじゃねえよお前レバーから手離すなよてか相手を応援するってどういうことだ。おちょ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 お前じゃあ当たるから何もできない。昨日ね、ロイさんのチームで逆算してるんでこいつサフル通常時ジャンプでカウント取ってこれはあかん、あかんタイプの感じだね。あかん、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 あかん。対する AGF アンジも攻めていく。 HP 差が結構開いてきた。隠し何にもやってないっすね直角になるなお前これね、対戦見るよりね、2人が動画見てたら面白いね夫人、逆へ行っていく。さっきと打って変わって真面目にやっているような感じがするが、タッチピーからオン。立つな、立つな、席を。席を立つな。で、タグル、カウンターからきっちり拾っていく。KS、はい、結合。じゃあ、はい、攻め込んでいく。突っ込んで、まだしてもコンバいけない。証拠、隠滅と。1ラウンドだ、まだ1ラウンドだからさまだ終わってない、まだ終わってない落ち着けよ別に一般勝負じゃねえからこれあ、開幕から結合当たってマイケーガードポイント取れずに死んでいく。1回もダウンさせられたくないが今の状況だとね、2回ダウンぐらいでかなり危ない状況になるんで危ないような状況になってきたが、さすがガキシジャハイで突っ込んでいく。オンが当たらない。中が当たって、お前マジ何なんだマジで。もうなんかよくわかんねえ、カキシの試合マジで。カキシさんと指導で終わらないっす。これはマンピーじゃねえ。あ、でも昨日のスリオのチームメイト同士の潰し合いというのは、そうですね、面白いですね。これはマジあいつら弱すぎて無理だった。ほんとマンピー弱すぎ。あの戦う前から整理させないでください。マンピーかなりうなだれてるんでやめて。マンピー落ち込みすぎだよ。リボディ買ってこようか。お、じゃあジョニオ実況でいきましょう。じゃあね、お前らのチームの良さがお前らのために実況してやろう。聞いてねえ。はい、じゃあいきましょう。アマ対ディズイ。多分ね、まあこの2人なかなかに強いんですけども、まあ俺の見立てでは開幕万葉が押すんですけども、隠しワールドに引きずり込まれて万葉を刺すという流れが見えますね。
あ、なんかどうなのこれ、君たち仲いいね、ほんと画面内でね。おっと、出しかしとない、多分なんか次なんか感動するんじゃないかな。あー、泡に乗った、すげえ。さあ、万葉が攻めるか、見てますね。助けたね。あれ、もう延長したでしょ、多分延長したと思いますよ。さあ、万葉が勝ち下がるのか。しかし、ここは結合。マヨさんが画面端、あ、死んだ、お疲れー、お疲れちゃーん。はい、残念。おいおいおい、何やってんだよ、マジかよ。 あれ、これはまさかノーマルモードといえば隠しですからね。なんかコパン当ててくれるでしょ。あれ、あっちのバカバカで補正が切れてる。これには君のさんも苦笑いからの、あねえねえ、ワンピース、オービー、ゲージ何に使うのそれ。さあ行きましょう。さあ、これやばい、一応逃げていく、泡作って戻ってくるか、投げられる。 SID のコンデス、断罪。おっ、欲張りすぎだろお前。あ、やばい、エヴァ、エヴァ、エヴァ入りました。エーパ、ほら、ゲージないよ、ほら。お疲れ様でした、簡単なコンボで終了。さあね、やはりチームメイトですからね、2人のことはよく知ってました。完全に俺の予想した通りの流れになりました。ありがとうございます。いやいや、本当柿下試合何実況してるかよくわかんねえわマジで。隠しワールドやべえな、マジで。なんだろうね。おマンピーで一言コメント。あの、さっきちょっと放流したんですけど、やるじゃないかって言ってきました。ホールドしてやるじゃないかってどういうことだよ。そうだね。うん、あの、意外とまとえてんのが面白かった。さあ行きましょう、一斉ジャム。そうですね、隠しここまで2枚カードを相手に捨てさせてるんで、今どこまでいけるのかって感じですけど。そうですね、なるべくこの隠しワールドに引きずり込まれないように倒したいところですね、一斉ジャムは。あの、対策とかじゃなくて、あの、あれですね、 G チームの方は笑顔が素敵とかそういうことになってますね。あの、すごい楽しそうにゲームやってるけども天衣無縫の集まりですね。 G チームなんかノリが良いですね。ダンスに対して断罪、合わせていく。じゃあ、はい、触ってからエース、ちょっとお前コンボやれ。ちょっと笑ったわ今。本屋くん、リュウジン、ダウン取って、これはこのままこれ切る、いい感じに芝フラグ。コンボミスっただけやんって致命的だぞお前それ。え、開幕当てていく。本日 KS、 はい、はい、当たらない。マッシュ区別、気まずい雰囲気。追いかけるカキシヤバ、追いかける石ジャム、クジャシュ裏回りに対してはきっちりと投げ返して、通称いきなり攻め込んでいく。ちょちょちょ、マジかよ。わっちゃん、リュウジ使って勝ったのカキシ、3枚目サンタですね。あの、昔ですね、マジか、隠し芸が活躍してる動画にあったコメントがあったんですよ。すべてのアバ使いを過去にした男っていう。あの男、すべてのアバ使い過去にしたらしいです。おお。あ、殺しに来ましたね。マジラスタイムですね。まあ確かに、遊びは終わりだな。遊びは終わりだな。
あのエンターテインメントショーここまでだったということで、ここまでですね、隠し劇場終了のお知らせみたいな、カーテンコールです。行きましょう、隠しアバ対タクスレイヤー。いやーでもここ勝ったら本物ですね。これはなかなかにしてこのカードやっぱ辛いですからね。ダンザイ6回に対して当てていく、大王子になってしまう。ジャイスから足払い、ワンダウンしたら危ないぞ。終わった。はい、安っ、たくさん。吸血に対してはジャンプ逃げしていくが、空投げで引きずり下ろされる。歩き下段だけで潰されてさあ一本戦車タクスレイヤー、お開幕からよろけてバーストミスっていってコンボして結合、画面端押し込んでいる隠しスラバーがミスになってこのまま攻め込む。いかがかね、いかがかねと、もうやばい感じになってきた。大技ダウンバースト逃れ、ね、逃れきっちり溜まりましたね。これはゲージがないんですよね。確かにファイルで気持ちよくなって溜まった相打ちと。さあ取り返す隠しアバ最初ラウンド、ジャンハイに対して潜っていく、投げて結合していく、2杯スラバして立ち合い暴れていく、2杯2段目に対してマッショ仕込んでいるのでこれは意味ない。ジャンハイ攻め込んで2杯 2S に対しても2段ジャンプからタイミングをずらしていく、これは隠しワールドが始まるのか。裏拾いながらワンダウンしているデッドアングル、かなりまずい感じになってきた。ガードを止める、6回投げる、すげえ走ったな今、今のは思い切りましたね。 あ終わった。あまだまだまだ生きてますね、まだ生きてますね。あーマジか、隠しの勢いどこまで行く、運まで味方につけてますね今日は。ちょ、なんで対戦相手に対して頑張れとか言ってんの。あ、対戦相手頑張ったら死ぬのお前だからね、分かってるちゃんと。腹立つわ隠しマジで。さて始めていきましょう、隠し VS アクネイ。先ほどから開幕からバースト使ってるんですけどね、きっちりちゃんとモラハモードになってるんでね。そうですね、イルカさんイルカさんと、うおー投げていく、レバーから手離してる。タチピーイルカさんダウン取ってエイエイとスタンプ押し込んでいく、サンケーこれは読まれた、まあしょうがないしょうがないですね、うん、しょうがないですね。ロイさんからのコメントが面白いね。とりあえずワールドに引き込めて。どんなだよ。いやー最後まで笑わせてもらいました、隠し。お疲れ様です。隠し声出してよ、隠し。隠し声出してよ。これひどいな、これ今の盛り上がりだ。悪ノリがやばいやん。あ、すいません、皆さん、皆さんシラフですからね。いやでも G チームが隠しを切ったことによってあの真面目ムードに一変したっていうのが面白いですね。そうですね。あいつチーム内で一人だけアウェーっていうどういう状況なんですかね。むしろなんか相手チーム寄りなのではちょっとあいつの立ち位置が今中か分かんないですね。さて、
向こうのチームですね、ワンピーガンチーム、隠しが死んだことによって残るのが、セイソル、ソル、ジョニー、セイソル、ジャム、アクセル。まあ、メイに対して何を当てるかですね、ここに来ると。お、出てくるのハモさんのセイソルですかね。ハムさんのセンスル、そうですね、 G チーム2枚センスルカードがありますんで、先に1人井上かハムさんかどちらかを切っていく形にはなると思うんですけど、そうですね、先に切ったのがハムセンスル。このカードが京都出るとか吉と出るかって感じですね。なるべくならね、この柿氏が作ってくれた勢いそのままにガンガン押していきたい感じはありますけど、さあ行きましょう。セイソル対メイ。セイソルが上からの飛びに対してガンブレイズだったりとかジャンプ系だったりとかね、まあこういう風に相打ちになったりとかするんですけど、かなりやっぱセイソル厳しい組み合わせだと思うんですが、そうですね、やっぱやりづらいですね。全体的に近距離キャラなんですけどメイの方が判定強いですからね、うん、イルカさん立てイルカ2敗で暴れつぶしして、オーバーして、PPPK と、ストルムワイパーまで決めて、HP さんがなんか、セイソル戦ってる時って、なんか、気づいたらセイソルに削られてるみたいな時ない？まあ、よく、先ほどからストルムワイパーが3発ぐらい見たが、よくいった。レベル2、すごい異様な吹っ飛び方をしている。当たるミサイルからきっちり決めていくラクメイが一本選手。2敗ダウン取って金 S は出ない。スタンプカウンター、ハイリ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 ー、出た出た D、 D を言うだけに来た S、 ハイ縦いくわ。ここは若干のコンボミスが見られたが十分なダメージ。 PPPS ストルムバイパー、イルカさんガードしてスタンプ、タイルカからの扇攻めはジャンプガード。セイソル側はねレベル2あるんでサーベージバンクが打てる状況になってるんでね、注意したいところですけどって言ってる間にストルムバイパーが当たる。さあ11、ジャンハイバックジャンプ、ジャンハイ引っかかって気持ちよくなる。おー、またしても浮く。ここがバーストガンブレイズ PPPS、 ハイイルカさんガンブレイズ、イルカさん先ほどから先ほど結構あれですね、イルカが飛び交ってますね。ジャンプ P から着地オーバーヘッド S、 ハイ立てるか、 S、 ハイ立てるかどうしっかり殺していましたね。そうだね、